ほら、工事計画書とデータの照合表だ。なぜそんな顔をしている？私の一日と君の一日は同じ長さだ。私が一方的に君のために働く理由はない。ここにある数本の枝を握ってくれ。よし。君の身長、体重、骨密度のデータは取れた。10分後に、君専用に調整した安全装備をロボットに届けさせる。なぜ驚く？私と一緒に現場に入るんじゃなかったのか？ホルハイヤか？探求と挑発を顔に描いたククルカンで、他人に迷惑をかけるのが得意だ。彼女が私の友人であると自称していると。その噂は聞いたことはある。そうだな。私の仕事の邪魔をしない限り、彼女を嫌うことはない。君も同じだ、ドクター。私はロドスの工事計画の最適化に関わるつもりはない。いや、君たちにライン生命の技術を盗まれることを危惧しているわけではない。ただ、同じエンジニアとして、例のブラッドブルードが夜通し成構図を書くときの心境を理解している。これはトリマウンツの夜8時に流れる建築リアリティショーではないんだ。他人の家を公表する気はないというだけだ。クリステンがいた頃でさえ、実血と呼ばれる者たちが全員揃うことは稀だった。今あの円卓に空席ができたとしても、それが大きな危機を意味するわけではない。私はエンジニア科の者だ。このライン生命という名の機械が、あとどれだけ動き続けられるかを知っている。そうだ。無数のクルビア人があの墜落を目撃した。あまりにも壮観で、心をくじくほどの光景だった。ドクター、熱狂の流れに冷や水を浴びせる必要があるかどうかなど議論したくない。宇宙は、墜落する途中で飛ぶ術を学ぶのだ。いつの日か、カズデルは空に浮かぶことになる。私が昨日、ブリッジで君を踊りに誘った？やれやれ。どうやらミルジスは本当にまねっこ遊びが気に入ったらしいな。ドクター、ひとまず君が水の分身を見抜けなかったと信じよう。ならば、君はミルジスに対する理解が不足しているのか、それとも私に対する理解が不足しているのか。どちらだ？聞き間違いだ。私は歌ってなどいない。君はロゴスを知っているだろう。彼と比べれば、私はバンシーとしては落第者だ。もはや過酷に属してすらいない。だが、バンカが私にとって持つ意味は変わっていないよ。疲れたのか？工事の騒音で眠れないのなら、呪文で助けてやろう。頭上の組閣層を見ろ。それが遥かに手の届かぬものに思えるか？それとも、その成り立ちと解体する術を理解しているのだろうか？クリステンは自分の選択に意味があると信じた。そして私はその意味を必ず成立させる。ドクター、私は君の立場がどういったものであるかを知りたい。ようやく、混沌の夢が沈む。はじめまして。ライン生命エンジニア科主任、ナスティだ。君のことをよく話題に出す同僚が何人もいる。あえて嬉しい。3秒巻き戻せ。左の映像表示端末、出力データに誤りがある。よし、解決した。皆の前でコメントするのか。悪いが、抽象的な話題を語るのは虚しさを覚えるんだ。君とロドスの信頼に感謝する、ドクター。我々の協力の成果は心強いものだ。ロドスの多くの者は複数の職務を兼任している。ライン生命と似ているな。サリアには敵陣突破を、ミルジスには必要な交渉を担ってもらう。二人は欠かせない。声なき言葉も、また効力を持つ。工事現場周辺の安全は確保しなければならない。計画の綿密さが足りない時には、私が修正する。プロセスエラー？よくあることだ。
施工目標の再確認は不要だ。すでに作業を始めている。テープに足を取られないようにな。よく聞け。これはただの工事の騒音なのか？懺悔？私には魂の乱数しか聞こえない。万化は、万物の死の終着ではない。この世に、君が足を休める場所はない。竣工だ。皆ご苦労。仕上げにもう一度確認をしておこう。我々にとって完璧とは、単なる合格に過ぎない。予測通りだな。要は、我々は改善の余地を残したということだ。なぜ私が怒る？ライン生命の各プロジェクトが正式に始動する前に、私が同僚の施工図を何度修正しなければならないのか、君には想像できるか？エレベーターの照明が接触不良だったから、変えておいた。停滞。あ、これは正当防衛だ。ロボットの葉っぱを引っ張るな。わかった。私の母が作ったあの曲の吹き方を教えてやろう。アークナイツ。ドクター。私の枝にぶつかっている。君が生きている以上、骨笛よりも木の葉の方がふさわしい。私のよく知っている曲でいい？いや、ママジョンズのコマーシャルソングは、この場に不適切だ。かつて開拓者たちは足場に腰掛け、夕日に向かって曲を口ずさみ、あるバンシーの加入を祝っていた。聞いてみるか？バンシーは自分を育んだ過酷を忘れない。開拓者もまた、自分が歩んだ荒野を忘れない。これが私がライン生命に加わった道筋であり、私の未来でもある。ドクター、ロドスは君にとって何を意味する？君はロドスをどんな風に導いていく？いずれにせよ、我々の協力は続くだろう。最後のケーブルを接続して、3、2、1、起動。この瞬間はいつも、研究員たちは飛び散る火花を見て、花火だーとはしゃぐ。だが君は落ち着いているな。新年おめでとう、ドクター。どうやら君も私も、戻って他の者たちと祝う時間はなさそうだ。